こんばんは、ゲハ X です。本日は9月の23日金曜日です。成増駅にあります X さんに来てます。20日にマドカマギカ2導入されてます。いろいろ配置が変わったりね、私の好きだったマジハロ5ガルパンが1台になってバラエティに行ってしまったっていうのもね、ホームページ見てみたんですけど、ちょっと配置がだいぶ変わってます。寝台まどかがさっき入った時にメインコーナーにあったっていうのは見ましたけど、他が分かんないです。絆、ハーデス、北斗、そら辺はそのままっぽいんですけどね。そういうメイン機種は僕座らないんで、僕の打ちたいのがどこにあるのか見ていきたいと思います。出玉も結構あります。今日はやりやすいんじゃないでしょうか。では早速ですけど、店内撮ってみたいと思います。さて、まずは入り口からです。寝台のマドカマギカ2、もう今年ナンバーワンでしょうね。これはこれを外しちゃもうあかんですよ。ここのエクサでは8台かな。で隣の、天下布部、なんかね、この天下布部なんだけどね、天下布部って文字が見えなかったんだよね。天下布部も4台ありましたと。ブラッドプラスはどうなんでしょう。こう難しいゲームでした。北斗の拳とバジ絆はやっぱり出てましたね。顔を持ってる方がいらっしゃいました。これいつもお兄ちゃんです。いつもお兄ちゃんで、当日次の日の実戦収録の日は寝坊したっつって来ませんでしたけどね、夕方ひょっこり現れました。この日はバジで、この1箱空箱なでが飲まれてるんですかね。それでも2箱しっかり持ってて、さすがですよ。常連のやつらやっぱね、出る台見当がついてる。すごい、さすが毎日来てるだけある。でゴッドコーナーね、なんか流された後っぽいんですよね。この日のランキング、この日が20時で、この人も1234567 8箱持ってるけど、真ん中あたりでもっといい出玉があったっていうね、ランキングがあったんですけど、もうすでになかったんで、20だともう流された後だったんでしょうね。でこちら寝台窓マギ1列全部かと思いきや旧窓マギが奥の方に4台あります。2台ね空いてると思ったら、もちろん空いてませんでした。そりゃ打つでしょうね。みんなもう空き台がないです。いつでも打たれてます。とりあえず、これを取ってた24日導入されて4日目ですけど、どこのホール行っても空いてる姿を見てません。誰か辞めたらすぐ座るっていう感じ。これね、今のはまだかまいかそうですな。オキドキ今出てましたね。1234と上に3箱7箱、なんかすげえ実際感じがする。そういう台なんですけどね、一回入っちゃえば抜けなきゃもうずっと出続ける台なんで、僕は液晶がないんであんま好きくないですけど、みんな箱持ってました。真ん中の1台以外でブラッドプラス、僕の中では無理ゲーにしか感じませんが、無理ゲーを回避できる人だったら、ニュータイプだったらいけんでしょうね。でこれを取って他のとこ回ってる間にフリーズをした人がいたみたいです。この茶ももう出ますよね。てか息長すぎだよ。このエクサでもうずっと残ってるよね。コモンチャマと同じく平和の銭形、すごい。でこれ天下布部です。あんまよくわからんですよ。4号機触ってないで、前作の号機ちょろっと触ったぐらい。全部パクリなんでしょ。全部パロディで面白おかしく武将3人をいじりまくってるってやつですけど、あんまようわからんです。でバラエティのこれがなんだっけ、3の上にもあって4の2、海物語ってそんな出るないだの。 A タイプでしょ。尋常じゃないね。これは上じゃなきゃ出ないよ。これは出ないですわ。
ずーっと右肩上がり。これぞ上の出方。これは非合点だった。まだ海物語かと思ったら非合点でした。クリアもやっぱ出ますね。で、残念ながら1台になってしまったガルパン、そして結構前から1台になった化け物語 2台並んで出てます。で、これは個人的に気になる台です。サザンアイズコアンヤーがそこにありますけどね。いやー A タイプなんですけど、目押しがきっちり、もうビタ押しとか必要な台なんで一回触ってみたいとは思いますけど無理でしょうな。で、北斗来月10月の頭に出ます。これも全くもって調べておりません。寝台は調べない。デカプッシュはちょっと気になるけどね。なんでしょう、すごい力で押す人とかいそうですね、やばかったらはい、今回のまとめという形でここに最後に回ってきました。いやー、ガルパンがいなくなりましたねガルパンがいなくなっちゃったよ、残念ながら。ガルパンいたんだけどな。で、窓巻き2もね、1台ゴスロにありました。寝台なのにもうゴスロに入れちゃう。すごいね。普通に20スロに置いときゃ絶対触らずなのにね、すごいですよ。で、ここですね、8台の窓かマギカと旧窓かマギカが4台と、4台以上あってもいいと思うんですけどね。無理に一列にしなくても窓かマギカはまだまだ動く気がするんですけど、まあそこはしゃあないと。で、真ん中辺がブラッドプラスとロストプラネット2、天下フブ3で、コードギアスが3台になってしまいました。残念です。先月から1台減りましたね。まあしゃあないかな。で、バラエティコーナーに寝台もちょろちょろ入りながらも、まあ、僕は指差しなサザンアイズですけど、サザンアイズだけなぜかA タイプコーナーじゃなくてバラエティコーナーに入れられてます。 A タイプバラエティに組み込まれませんでした。あとはね、ゴッドとかもう絆とあれはもう終わっちゃった残念。はい、チェック終了です。とりあえずはね、寝台の窓かマギが8台、フルで稼働してますね。目の前で開いたと思ったらすぐ座ってた。やっぱり空き台かなと思ってもやっぱりメダルはあった。当分座れんでしょうな。8台だから抽選1桁必須。20番ぐらいで何座ろうって時にみんながみんな窓かマギカ2に行って絆が空いてたとしても僕は絶対座んないですけど、ここのお店の人だったら AT 行ってくれんじゃないかなと多少期待しつつもね、今日の出玉見ても窓かマギカやっぱ A プラスやる気な分でそこまでがっつり出てるわけじゃないです。別味があるわけでもない。やっぱそういう出玉を求める人は絆、今日はちょっとおとなしかった先生、ハーデス、凱旋、北斗も今日おとなし気味だったのかな。1台さっきホームページの出玉サイト見たらもう流された後だったんですけど、流されたの結構ありましたね。なんかランキングと全然出玉がちげえみたいな、モンハンも流れちゃってた。まあそれでもまだまだ出玉は残ってましたし、やはり伏兵的な感じで肛門邪魔が出てたりとか、バラエティコーナーでもなぜかすげえ出てるとか、やっぱすごいですよ、出玉がすごい。まあ明日はね、窓かマギカ2を狙いますとだけ言っときます。狙うだけです。もしくはベンチ休憩です。ベンチ休憩してちょうどここの真裏に窓かマギカがあるんですけど、その目の前にベンチがあるんでベンチ休憩でもいいと思います。ちょっとね3連敗してるんで、最初に座った台で爆死してもう無理やり空いてる台に座るっていうのもそろそろやめてもいいんじゃないかなと。移動する台がありゃいいんですけどね、移動する台なかったら剣でもいいのかなとちょっと思っております。ちょっとそこはねお財布と相談しなきゃいけないんで、ただ
出る店ですからね。明日次第ですわ。明日の朝何番が出るか、何が空いてんのか。くっそ下手くそな目押しを画面上収めるサザンアイズを打ってるかもしれないし、サザンアイズは完全に自分の趣味打ちになります。目押しが楽しいとかじゃなくてサザンアイズが好きっていう信頼だからみんな座るかもしれないですけどね。まあ明日この下見を生かして華麗なる立ち回りを見せ勝ちたいと思います。以上ゲハ X でした。45分です。始まる。